ご視聴ありがとうございます。トロピオツカです。先日23時に所属の VTuber 矢代瑞稀さんと加賀美隼人さんが MTG100 万円福袋の開封配信を行い、大きな話題となりました。でその時にですね、お二人のマネージャーからハレリアに連絡があって、でハレリアが福袋を作ることになったんですけれど、二人がねめちゃめちゃ楽しんでくれたみたいで本当に嬉しかったですね。で、あの配信からですね、マジックにですね興味を持ってくれた人も多くいたと思うんですけれども、あの二人が興奮していたカードがなんでそんなすごいのかとか、なんであんなに値段がするのかっていうね、だからあんまりよく分かってないっていうね方も多かったと思います。なので今回の動画でですね、この100万円福袋から出たカードについてマジックが詳しくない人向けに、解説していきたいと思います。もしまだね、その福袋配信見ていないよっていう方がいらっしゃいましたらですね、まずはですねそちらを見て2人のね興奮を味わっていただきたいなと思います。概要欄にリンクを貼っておきます。ではまず最初の1枚、戦慄州の将軍イリアナ、一概版日本語翻訳ですね。まずは加賀美隼人さんの福袋から出たこのカード、約2年前に発売された闘争大戦というパックから出るカードで、このパックにはブレインゾーカーというね、まあ言ってしまえばブレインゾーカーのお助けカードみたいなカードがね、36種類入っているセットなんですが、日本語版には日本人イラストレーターが特別に手掛けた一概版が出ることがあります。数々のね、著名なイラストレーターがこの、一概カードをね手掛けたんですけれども、このリリアナを担当したのはファイナルファンタジーでも有名な天野義孝先生ということで、マジックファンだけではなくてですね、あの天野義孝先生のファンも、こちらのねカードを欲しがったため需要がさらに広がっていきました。しかもこのリリアナは神話レアといってですね、パック中最も高いレアリティのカードのためかなりね、出にくい貴重なカードになっています。一般的に神話レアがパックから出る確率は1/8、さらにそれがホイールともなるとさらに出にくくなって、神話レアのホイールが出る確率は4ボックスに1枚と言われています。さらにですね、闘争大戦は神話レアカードが15種類あるため、そのうちから、リリアナを引くためにはさらに15分の1の確率になっていきます。そしてさらに越外版だけが出るわけじゃなくて、通常版と越外版の両方が、出るんですね。なので神話レアのリリアナホイールでさらに越外版がね出る確率っていうのは2分の1になります。さらにこれがですね、大体計算するとこのね、日本語版のリリアナの越外ホイールが出る確率っていうのはなんとですね120ボックス分の1です。120ボックス向いてやっと1枚出るか出ないかっていうね、割合になります。大体ですね4348パックに1枚、まあね、これだけでね、どれだけ貴重かっていうのが分かると思います。で、まあね、これだけでね、ちょっとお腹いっぱいになってしまうところであるんですけれども、実はね、闘争大戦は、最初の出荷分と、あとがね、追加で、印刷されたもので、ちょっと仕様が違うんですね、ホイールの。で、加賀美さんが引いたバージョンはですね、部分光沢って呼ばれるバージョンで、これはですね、初版の特徴になります。で、初版ということもあって、まあその分だけね、価値が上乗せされて、大きな価値が出たと。有名な天野リリアナホイールの中でも、一番ね、価値のあるものがね、福袋に入っていたということになります。続いては、八代瑞稀さんの1枚目、意志の力ですね。マジックにですね、打ち消しというね、相手の出したカードをね、なかったコーンにできるカードがあるんですけれども、その中でも最強と呼ばれる1枚がこの意志の力です。通常カードを使うためにはマナっていうね、コストを使う必要があって、でその使えるマナの量っていうのもね、相手に見えるようになっています。基本的にマナがない状態だと何にもできないんですけれど、この意志の力はなんと条件を満たせばマナを使わずに相手のね、唱えたカードを無効化することができてしまうわけなんです。それがね、この意志の力っていうカードが最強と呼ばれる理由なんですが、このカードはですね、その再録されたバージョンになります。再録されたバージョンなので、初版よりもね、価値が下がるかと思うかもしれないんですけど、このカードはダブルマスターというね、限定セットのさらに限定バージョンであるビップ版っていうね、セットからしか出ないカードになってます。このビップ版ね、なんと1パック1万2000円っていうね、すごい貴重なパックになってます。この VIP 版は、加賀美さんもね、放送の冒頭の方で、開封してましたね。で、その VIP 版の中でも、最高の当たりカードって呼べるカードが、この意志の力の、拡張版のホイールになります。で、こちらですね、英語版と日本語版でもね、価値がね、変わるんですけれども、入っていたのは、価値が高い方の日本語版。マジックにはね、カードのね、雰囲気とか、世界観をね、より味わうために、フレーバーテキストっていうのが書かれてるんですけど、この意志の力のフレーバーテキストは、下手くそって言いながらね、相手の呪文を無効化するっていうね、なんとも意地悪なフレーバーになっているっていうのもね、この意志の力のね、ダブルマスターズ版がね、人気になっている理由の一つですね。はい、続いて、ヤシロさんね、二つ目の、カード。宝石の水田ですね。こちらですね、統率者戦っていうね、マジックをね、多人数で遊ぶ遊び方向けのカードになってます。
マジックですね、最も有名で強いって言われているブラックロータスというね、カードがあるんですけれども、それとほぼ同等の効果を逃走者戦で使うことができるのがこの宝石の精霊っていうカードになっています。で、この逃走戦っていうね遊び方なんですが、全世界的に人気のマジックの遊び方で、まあね、プレイヤー各々が好きなカードを使って、まあ、好きなコンボや戦略で楽しむね。で、この宝石の精霊はあらかじめね、自分が指定したカードを通常よりも早く出せるようになるカードで、あらゆるデッキに採用できるカードがこの宝石の精霊っていうカードです。まあ、どんぐらい必要かっていうとですね、まあ言うなれば、まあ、家庭における冷蔵庫ぐらい必要なカードですね。で、そしてですね、これもね、バージョン違いがあってですね、それの一番高いバージョンが宝石の精霊の拡張版の日本語フォイルになります。まあ、ね、イラストがね、もう宝石のね、イラストがめちゃめちゃ綺麗で、まあ、さらにね、あらゆるデッキで使えるとなればね、まあ、人気も集中してきますよね。このね、ヤシロさんの引いたカードっていうのはもう、逃走戦をね、やっている人なら、もう誰もが憧れる一枚ですね。はい、続いてはですね、応用作文をナーセットの、部分光沢日本語版フォイルですね。こちらですね、まあ、リリアナと同じく、日本人のイラストレーターの方が手掛けた一概バージョンになります。こちらですね、レアリティはアンコモンと、下から2番目のレアリティなんで、まあ、リリアナと比べると比較的手に入れやすいカードなんですが、効果が強くて、しかもイラストが、可愛くね、描かれているっていうのもね、人気の理由になってます。ちなみにこちらが通常版で、こちらが、一概版になります。まあ、なんとなく、一概版の方にね、人気が集まる理由がわかりますよね。マジックはですね、遊び方は一つじゃなくて、まあ、最近のカードだけ使えるよとかね、昔のカード含めて全部使えるよっていうような形で、いろんな遊び方があります。まあね、ボクシングの階級をね、イメージしてもらえばわかりやすいかなと思います。で、このナーセットは、そういったね、すべての遊び方で、強い効果を持っているんで、そういった面ではね、リリアナよりも人気のカードかもしれません。はい、そして4枚目はこちらでした。アンリミテッド版のアンセストラルリコール。こちらですね、マジックが始まって最初に作られたカードの中の1枚で、で、その中でも最も強いカード9枚をね、敬意を持ってパワーナインと呼びます。で、このアンセストラルリコールはその中の1枚。一般的なカードゲームでは、カードをたくさん引くことによって、まあ、多くの選択肢を得たり、相手へのね、解決策を得るため、まあ、とても強力なんですが、それにですね、何枚もカードを引けるっていうね、効果を持つカードは、よりね、大きな、コストを必要とします。現在ね、バランス調整がなされた状態のマジックでは、だいたい3枚引くためにはですね、4マナぐらいが必要になってきます。で、そんな中、このアンセストラルリコールはなんと1マナで3枚引けてしまいます。現代に比べたらね、4分の1の辛さってもう本当に破格。まあ、マジックはですね、トレーディングカードゲームの、先駆けとなったゲームで、今ではですね、考えられないんですが、当時はね、強力なカードは、レアリティを高くしてバランスを取ろうっていうね、考えがあったそうです。ヤシロキズクさんが手に入れたバージョンは、アンリミテッド版といって、3つ目のマジックのセットに収録されたバージョンになります。アンセストラルリコールが収録されているセットの中では、最も発行枚数が多いんですが、こちらですね、どんな形であれ、二度と再録しないよっていうリストに入っているカードで、新しく世に登場することはもう二度とないので、マジックの歴史の積み重ねと人気が増すにつれて希少度が上がっていくカードになります。まあ、幸運ではあるんですけども、使える遊び方が少ないので、一種のコレクター商品の一つだと考えてもらえると分かりやすいかもしれません。まあね、マジックをやっている人にとってはもう持っているだけでステータスになります。はい、続いてモックスパールのアンリミテッド版ですね。はい、こちらも、パワーナインの一つとして数えられるカードです。マジックには白、青、黒、緑、赤の5つの色があって、まあ、色ごとにそれぞれ特徴はあるんですけれども、モックスパールはその中の白が生み出せるカードです。マジックは基本的に手札から土地っていうカードを出していって、そこからマナと呼ばれるエネルギーを生み出して、カードを使っていくわけなんですが、この土地っていうカードは一旦に1枚しか置くことができません。なので、順調に土地を出していけば、まあ、1ターン目には1マナ、2ターン目には2マナを、使うことができて、ターンが進むにつれて、このマナがどんどん増えていって、より強力なカードを使うことができます。しかしですね、このモックスパールっていうカードは、土地ではないのにマナを生み出せるカードで、序盤からね、使えるマナを増やしてくれるカードになります。しかも、使い切りではなくて、毎ターン1回使用可能です。相手はね、1マナしか使えないので、こっちは2マナ。相手よりね、早く、そしてより強力なカードを使えるようになっていくので、相手に比べてどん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 有利になっていきます。で、このモックスのシリーズなんですが、各色ね、一種類ずつ存在していて、そのどれもが、パワーナインに名を連ねています。こちらもですね、アンセストラルリコールと同じく、再録しないリストに含まれているので、今後もね、希少価値が高いカードとして保証されています。そして次はですね、ライブラリーオブアレキサンドリア。こちらですね、アンセストラルリコールやモックスパールと比べると、まあ、後から出たカードなんですけれども、こちらもね、協力カードとして人気の高い1枚になっています。まあ、土地カードなので、マナを生み出して、自分の支払いにも使えるわけなんですが、
もう一つ効果があって、手札が7枚の時に追加カードを1枚引けてしまうっていうね、能力を持っています。カードを多く引けると強いっていうのをね、軽くアンセストラルリコールの時にも解説しましたが、このカードは使い切りではなく何度も使えるということと、例外を除きほぼ妨害されずにカードを引けるっていうのがね、強力な理由になっています。うまく引くためにはね、手札の調整などテクニックがね、ある程度必要ではあるんですけど、うまく使えば毎ターンノーリスクで相手のね、2倍カードを引くことができてしまいます。パワー内は、最初のね、パックから出たカード9枚で構成されていますが、このカードは後発ながら強力すぎるため、これはね、仲間に加えてパワー10と呼ばれることもあります。で、こちらですね、ヤシロさんが引き当てた時に加賀美さんが辛いぞヤシロ兄ちゃんとね、言ってましたけれども、こちらですね、コロコロで連載されたデュエルマスターズで主人公の切り札勝負が禁止カードであるライブラリオブアレキサンドリアをね、使ってギャラリーにね、それは禁止カードのはず、釣りぞ勝負兄ちゃんとね、ツッコミを受けるシーンから来ています。今ではね、禁止カードなんか大会で使ったらもう即刻ペナルティを受けてしまうんですが、その後漫画では奇妙デッキは主人公たちが3年前に使っていたデッキだから OK っていうね、ガバガバ理論でそのまま話が進んでしまいます。まあカードゲーム漫画にありがちな超展開、まあ僕はね嫌いじゃないですけどね。はい、そして最後はですね、何やら厳重なケースに入っていた伝承の収集者タミオですね。お二人ともね、PSA だーってね、興奮しながらね、喋ってましたけれども、PSA っていうのはですね、トレーディングカードの心眼鑑定、および状態のね、良し悪しを評価する会社で、様々な、ね、鑑定機関があるんですが、その中でも世界的に一番信用されている会社になります。そしてですね、状態は1から10で評価されるんですけれども、PSA 10っていうのはね、その中でも最高の評価で、本当に完璧な状態であることを指しています。まあ、擦れ傷とか汚れとかシミとかが一切なくて、で印刷のぼやけもなくて、カードがねずれたりとかしてなくて、完全に、紙の中央にそのカード画像が印刷されている状態が PSA 10になります。でこの状態になるっていうことはね、パックからすぐと上げた状態でもなかなかねないんで、もうね PSA 10とね評価されること自体が大きな価値を生みます。2020年9月にはですね、ブラックロータスのアルファ版初版ですね、それの PSA 10がなんとですね25万ドルで購入されたとしてニュースになっていますし、まあね、それほどね PSA 10っていうのはね貴重なんですよね。はい、そしてですね、この伝承の収集者タミオっていうカードは、まあ、リリアとかナーセットに比べると、まあ、人気は劣るんですが、まあ、それでもね、貴重なカードであることには変わりなくて、また PSA 10とね評価されているこのタミオは世界に4枚しかありません。買おうと思ってもね、まずね市場に出回っていないカードなんで、まあ、相場がねすぐ分かるような代物ではないですし、まあ、人によって欲しいと思う金額に大きなブレが生じるカードなんですよね、買って済みのカードっていうのは。なので、まあ、配信中でも、まあ、価格は出さずに、まあ、夢とされたというわけですね。まあ、ちなみにですね、過去のハレリアで販売金額はいくらだったっていうのをね出すことはできるんですけれども、まあね、この夢に対して金額を出すのは野暮だろうって思う人もいると思うんで、もしねちょっとね聞きたくないよっていう方がいたら、一旦ねここで動画の視聴をやめてください。はい、というわけでタミオの価格を知りたいというね、方がねここ残っていると思うんですけれども、はい、ですね、過去のハレリアでの伝承の収集者タミオ自害 PSA 10の設定価格は5万円でした。ただですね、現在はお二人の配信によって、まあ、かなり有名になったっていうのもあって、それ以上の価値があるものに変わったと個人的には思ってます。なので今発表した過去の価格っていうのはあまり意味はないものだっていうのをね、まあ、ご了承いただければと思います。はい、というわけで八代気づくさん、加賀美隼さんの100万円福袋開封の超高額カードについて解説していきました。もちろんね、こういった高額カードだけがマジックの全てというわけではありません。もっとね気軽に遊べるゲームですし、 MTG アリーナっていうねデジタル版で無料で遊ぶことも可能です。まあね、少しでもね興味を持っていただけたらね、ぜひね、遊んでみてください。ちなみに全国のハレリアの店舗ではですね、毎日初心者体験会を開催しています。ルールを知って始めたいよって方がいらっしゃいましたら、ぜひ参加してみてください。最後にですね、八代気づくさん、加賀美隼さん、そして二次三次のスタッフの皆様、楽しい福袋開始をねやっていただいて本当にありがとうございました。多くの人にねマジックを広めるきっかけを作っていただき本当にね、感謝しています。このですねハレリアチャンネルでは毎日ですねマジックに関する、動画を投稿していますので、よかったらですね他の動画も見てみてください。またチャンネル登録と高評価もよろしくお願いいたします。というわけで今回の動画は以上になります。トロピオツカでした。また次回。今日の負けはこちら。最後までご視聴いただきありがとうございます。よろしければチャンネルの登録、そして高評価よろしくお願いいたします。またマジックのカードをご購入の際は概要欄のリンクからハレリアをぜひご利用ください。それでは次回の動画でお会いしましょう。